こんにちは、けこです。ご視聴いただきありがとうございます。今回は以前紹介したこちらのヘアリボンの細いタイプとさらに太いタイプのリボンの編み方をご紹介していきます。太さや長さは好きなサイズで編めるので、ヘアリボン以外にもバッグのアレンジに使ったり、ラッピングのリボンに使ったり、ペットのマフラーに編んでもスカーフみたいな形でとても可愛いです。いろいろ使えるので、もしよかったら参考にしてください。使用する材料はお好きな系統何でも大丈夫です。動画ではダイソーのフラッフィーの系統を使用しています。かぎ針は5号で編んでいきます。それでは編んでいきましょう。最初に太めのリボンから編んでいきます。1段目の編み図がこちらです。最初に鎖1つ編みます。ここから鎖3つで立ち上げます。1、2、3。鎖3つの立ち上げができたら、1つ目の鎖の裏山に針を入れて長編みを2回編んでいきます。長編みを1回、2回編みます。これで1段目が完成です。2段目の編み図はこちらです。1段目の編み終わりから裏にして鎖1、2、3で立ち上げます。下の段のこの部分に針を入れて長編みを1回、鎖、同じ編み目に長編みをもう1回編みます。最後に下の段の鎖3つで立ち上げた3つ目に針を入れて長編みを1回編みます。これで2段目が完成です。3段目の編み図がこちらです。2段目の編み終わりから裏にして鎖3つで立ち上げます。下の段のこの部分に針を入れて長編みを1回、鎖を1つ編んで同じ編み目に長編みをもう1回、次にこの部分に針を入れて長編みを1回、鎖を1回編んで同じ編み目に長編みをもう1回、最後に下の段の鎖1、2、3で立ち上げた3つ目に針を入れて長編みをもう1回編みます。これで3段目が完成です。4段目の編み図がこちらです。
3段目の編み終わりから裏にして鎖3つで立ち上げます。下の段のこの部分に針を入れて長編み鎖同じところに針を入れて長編みを編みます。次に下の段のこの部分に針を入れて長編みを1回編みます。次は下の段の鎖のところに針を入れて長編み鎖同じところに針を入れて長編みをもう1回編みます。最後に下の段の鎖の3つ目に針を入れて長編みを1回編みます。これで4段目が完成です。5段目の編み図がこちらです。4段目の編み終わりから裏にして鎖3つで立ち上げます。下の段の鎖のところに針を入れて長編み鎖同じところに長編みをもう1回編みます。次にこの部分に針を入れて長編みを1回、次はこの部分に針を入れて長編みを1回、次に下の段の鎖のところに針を入れて長編み鎖長編みを編みます。最後に下の段の鎖3つ目に針を入れて長編みを1回編みます。これで5段目が完成です。6段目の編み図がこちらです。5段目の編み終わりから裏にして鎖3つで立ち上げます。下の段の鎖のところに針を入れて長編み鎖長編みを編みます。次に下の段の長編みと長編みの間のこの部分に針を入れて長編み鎖長編みを編みます。次に下の段の鎖のところに針を入れて長編み鎖長編みを編みます。最後に下の段の鎖の3つ目に針を入れて長編みを1回編みます。これで6段目が完成です。
7段目の編み図がこちらです。ここから同じ編み方の繰り返しになります。6段目の編み終わりから裏にして鎖3つで立ち上げます。下の段の鎖のところに長編み、鎖、長編みを編みます。次はこの部分に長編み、鎖、長編みを編みます。次はこの部分になります。長編み、鎖、長編みを編みます。最後に下の段の鎖の3つ目に針を入れて長編みを1回編みます。これで7段目が完成です。8段目からもこの編み方の繰り返しで編みたい長さの半分まで編んでいきます。7段目の編み終わりから裏にして鎖3つで立ち上げます。下の段の鎖のところに長編み、鎖、長編み、次にこの部分に長編み、鎖、長編みを編みます。次はこの部分に長編み、鎖、長編みを編みます。最後に下の段の鎖3つ目に針を入れて長編みを1回編みます。この繰り返しで編みたい長さの半分の長さまで編んでいきます。動画では約32センチの長さまで編みました。同じものをもう1本編んだら縫い合わせていきます。ここからは細いリボンを編んでいきます。1段目の編み図がこちらです。最初に鎖を1回編みます。ここから鎖3つで立ち上げ、1つ目の鎖の裏山に針を入れて長編みを1回、同じところに針を入れて長編みをもう1回編みます。これで1段目が完成です。2段目の編み図がこちらです。1段目の編み終わりから裏にして鎖1、2、3で立ち上げます。この部分に針を入れて長編みを1回、鎖
同じところに針を入れて長編みをもう一回編みます。最後に下の段の鎖で立ち上げた3つ目に針を入れて長編みを1回編みます。これで2段目が完成です。3段目からは同じ編み方の繰り返しになります。2段目の編み終わりから裏にして鎖3つで立ち上げます。下の段の鎖のところに針を入れて長編み鎖、同じところに長編みをもう一回編みます。最後に下の段の鎖3つで立ち上げた3つ目に針を入れて長編みを1回編みます。これで3段目が完成です。4段目からも同じ編み方です。裏にして鎖3つで立ち上げます。下の段の鎖のところに長編み鎖長編みを編みます。最後に下の段の鎖3つで立ち上げた3つ目に針を入れて長編みを1回編みます。この繰り返しで編みたい長さの半分の長さまで編んでいきます。動画では約21センチの長さまで編みました。同じものをもう1本編んで2本を縫い合わせていきます。縫い付け方など詳しい解説はこちらの動画を参考にしてください。リボンの結び方やヘアゴムの作り方はこちらのショート動画を参考にしてください。完成です。お疲れ様でした。いろいろな使い方ができるので、ぜひ参考にしていただけると嬉しいです。他にもこんな風に使ったよなどありましたら、ハッシュタグけこチャンネルでシェアしていただけるととても嬉しいです。さらに編み物について詳しく知りたい方、わからない時に質問したい方はメンバーシップにご登録いただくと安心です。いつもいいねボタンやコメントをいただきありがとうございます。動画の感想やリクエストなどありましたらコメントいただけるととても嬉しいです。お待ちしてます。ご視聴いただきありがとうございました。もしよろしかったらチャンネル登録